はい、よろしくお願いします。今回は高校数学数 A の一次不定方程式丸1をお送りします。で、ここからねタイトル変わりまして、まあ、このタイトルやっていくんですが、一応2本動画撮っていくつもりです。で、今回は問題が3問ありますので、できそうな子はねぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと確認してもらって厳しいのがあれば、今からね自分が解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。ちょっとですね、喉の調子良くなくってちょっと喋りにくい感じになっちゃってるんですが、今からやっていきますんで、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まずね1番からなんですが、基本的にまあ全部次の方程式の整数解を全て求めようというタイプの問題で、だんだん難しくなっていくんですけど、ポイントとしては、まず x と y にくっついてる係数、今5と6ですね、これ4とまあマイナス7、その数字が互いに素であることを確認してください。5と6で互いに素で、まあ、4と7ね互いに素、30と17も互いに素になってると。で、それを確認したら、今度右辺が0の時、1の時、まあ、01以外の時、だんだん難しくなってきます、そういうレベルで、っていう風に確認してもらって、ただ互いに素になってる時は基本的にやり方同じです、流れとしては。で、右側右辺が0になってる時は、もういきなりこのね5と6、その数字が互いに素ですよねって、そこから書き始めて OK です。だから、5と6は、互いに素より、で、これで文字を使って置いていくんですけど、今回ちょっと K 使います、自分は。もちろん N とか何でも構わないんですけど、互いに素なので、X イコール 6K、まあ、K は整数ですね。こう置くことができます。と置く。で、これどういうことかっていうと、今、5と6、まあ、この 5X と 6Y ってものを足したら0になるっていう言ってるので、5と6が互いに素だから、当然、X が6の倍数で、Y が5の倍数。で、どっちかが負なんだけど必ず。足して0になるからね。になってないと、打ち消し合うことはできないんですよ、絶対に。5と6が互いに素だからね。これが、2と6みたいな感じで、互いに素じゃなかったらややこしくなっちゃうんですけど、確実に互いに素って言ってる場合、こういうふうに置くことができます。で、これちょっと細かく今回、1番はね、ちょっと細かくいきますけど、いきなり x イコール 6k。で、y が、こっちが5の倍数ってわかるから、y イコール 5k って置いちゃっても構わないと思うんですが、一応置いてしまって、これを代入します。で、代入すると、5×6K。ここね、X のところに 6K 代入して、こうなると。で、Y イコール。で、解くと、こっちにマイナス 30K で飛ぶから、6で割れば、結局マイナス 5K になるんだよね。で、今回、その K って文字を使っておいて、X が 6K、Y がマイナス 5K って分かったでしょ？これが答えなの、今回。すべて求めようっていうのは、XY のコンビが5、1の時、2、3、マイナス3、4の時、みたいな感じで出すんではなくって、文字を置いて、まあ、一般のね、答えとして置いて、これで OK になります。だから、X イコール 6K、Y イコールマイナス 5K、で、K は整数。まあ、こうしとこうか。で、これで OK、 終了となります。一応これ全部のこっちの問題の基礎になるんで、もう一回ちょっと説明しますね、簡単に。その 5x6y、 これが0になってるので、まあ、5と6が互いに素になってるから、両方ともほにゃららかけるほにゃらになってるじゃないですか。で、これが5の倍数、当然ね、5だから5の倍数で、まあ、6の倍数になってるから、じゃあこいつが6の倍数で、こいつが5の倍数。で、どっちかが負になってないと、打ち消して0になれないよねっていう発想です。だから、X の方、ごめんね。X の方が6の倍数ってわかるんで、6K って置くことができる。6に何かをかけたもの。で、こっちが5ってわかってるから、いきなり置いても構わないと思うんですけど、一応ね、まあ、計算したらそうなりましたよっていう感じで1番を持ってきました。といった解き方でやってみてください。これが一応基礎になります。右側の2番、3番のね。
ごめんね、ちょっと喉がね。よし、じゃあ2番やっていきましょう。でですね、2番に関しては右辺が1になってます。で、これは4と7、確かに互いにそうなんですけど、いきなりこっから始められません。で、一つやることがあって、これを満たす答えを1個見つけてください。その XY のコンビ、 X がいくつで Y がいくつの時これ成り立つよね、みたいな。で、基本的には見つけやすいのが多いです。それは暗算で、あのね、求め方もやりますけど、後で。暗算で見つけに行く。で、これだったら、X に2を入れて、Y に1を入れれば、シニーが8、8-7 で1になるじゃないですか。ってことは、まず最初に、XY、2の1が解であると。1個見つけましたよっていう、こっからスタートします。答えを見つけてね。で、代入して、まあ代入したのを書いてみる。 X2 で、Y2、 これ成り立ちますよねって。で、ちゃんと書くんだったら、ごめんね、今回場所ちょっとないんでこっち省略しちゃうけど、この式1番、この式2番として 1-2 をします。この上から下ね、 1-2 すると、まず 4x と 4×2、 4が共通なんで、くくり出すと 4×x-2 となります。で、後ろも -7 で、くくると y-1 になります。で、右辺が 1-1 で0になる。結局右辺が0にならないとこのやつが使えないのね。だから0に持っていくために、こっからここを引きました。この状態にしたいんで、括弧は入ってるけどね。で、ここまで、右辺が0に持っていけば、これが発動できるので、そこに書いてる4と7ね。4と7は、互いにそよりっていう1番と同じ状態に持ってきます。で、今回はちょっとね、かけるかな。まあ、いっか。かけるね。で、x-2。さっきで言う x ね。x-2 が7の倍数。y-1 が4の倍数って考えられるから、x-2 が7の倍数で 7k となります。いいかな？で、y-1 が 4k と置くことができると。下まで、あ、全然入るね。で、ちょっと待って、k は整数。と置くことができると。で、この辺の細かい表現についてはテストの時に、あと途中式書かされそうだなと思ったら、学校の先生のスタイルに従ってください。ちょっとかなり自分はしょって書いてるんで、今ね、ちょっと入りきらないもんで。で、こう置けたから、結局 x イコール y イコールで答えなきゃいけないので、最後-2と -1、 右辺にね、移行して、 x イコール 7k+2入っていくかな。あ、全然入ってこない。ちょっともうちょっと大きく書くね。よいしょ。うん。x イコール 7k+2、 y イコール 4k+1 で、 k は、うん、整数と。これで終了となります。いいかな？だから試しに合ってるか不安だった場合は、じゃあ K に1とか入れてみる。1、まあ、でかいな、いいか。1入れると、X が9、Y が5になります。じゃあ9と5入れてみようと。36の7535、36-35 で1になってるね、ちゃんとね。あ、OKOK、できてるじゃんっていう感じです。もし確かめるとしたらね。で、ラストです、3番。で、3番は、右辺が2になってるんですよね。で、2になってるんですけど、その1と0以外になってたら、右辺が1だと思って、まずこれと同じことしてください、最初。まあ、ここまでいかないけどね、この辺まで。1だと思って、解を探しに行きます。いいかな。で、今回、30と17だったら、ちょっと頑張れば実は見つかるんです。で、どう見つけるかっていうと、30の倍数で考えたらさ、これ何倍しても
1の位0じゃんか。30、60、90って。ってことは、ちょっとね、ここ1だと思って聞いてね、今1ね。だと思って。ってことは、こっちが、1の位が9とか、何十九みたいな。あと何十一にならないと、足し引きしたとき1にならないんだよね、絶対に。0と1を足せば1だし、0と9引けば1になるからさ。じゃあ、7の段で1になるときどこかなって探すと、どこだ。7だから ?7321 か。になるとき。もしくは7749になるとき。かなって探すと、これ、7の方でいけるんですよ。4とマイナス7でいけます。いいですか?ただ、こういう風に、まあね、ちょっと工夫をして見つけられる問題だけではないので、一応、見つけ方を書きます、今から。で、今回、板書量の関係で消さなきゃいけないんで、説明するけど消します。で、その説明を残してほしい方がいるかもしれないので、次回の動画の1番でもう一回似た問題やります。その時にはちゃんと残すようにするから、多分残せると思うんで。まあ、ひとまず聞いてみてください。このコンビの見つけ方ね、答えの最初のこれです。で、その見つけ方は、係数の30と17、それをユークリッド使います。これ前回の動画です、ユークリッド。だから、大きい方から小さい方の数字割ってください。そうすると、イコール17で割ると、小が1、余りが13です。で、これを余りが1になるまでやってください。必ず1になります、この問題は。いい。で、次に17と13。でやっていくと、小が1、余りが4です。まだダメですね。13と4です。4×4×3、小が3で余りが1とこうなります。で、余りが1になったら OK。ストップしてください。で、この3つの式を使って、XY を見つけに行くと。で、これはですね、基本的に、こう書いたら、2段目を一番下にまず持ってきます。で、どう入れるかっていうと、4のとこに、この4を代入する感じ。だから、これをね、13×1、まあ、13ってちょっと言っちゃいますけど、左辺に持ってって、4イコール17-13にします。それを入れるんです、ここに。そうすると、カッコ、17-13。こうですね。ここに入れたんです、今。で、それかける3プラス1となってます、今。大丈夫かな?で、まあ、ここで次入れてもいいんですけど、一回ちょっとまとめますね。これ3を分配法則して、17×3 で51ってわかるんですけど、あえて 17×3 で残してください。そうすると、13イコール、これ配っただけね。マイナス 13×3。こっちも計算せずにこう書きます。で、13×3 を、まあこれ両方か。左辺ちょっと持ってきます。持ってくると、こいつ移行しただけなんで、まあこうなります。で、これ移行したらプラスに変わるんですけど、こいつ 13×1 なんで、13×4 になります。1と3を足すんです。で、イコール1が残ると。言った。ごめんね。で、次です。次に、ここ。こいつを、ここに代入します。で、何を代入するかっていうと、13のとこに代入するんです。で、つまりさっきと同じで、この 17×1 を左辺に持ってくる。30-17 だと思って。それを13のとこに代入すると、30-13×4 イコール1と、こうなります。で、4を分配すると、30×4 でしょ?で、マイナス 4×13 でこうやって足すと、マイナス 17×7 になります。これくっつけた。こいつとこいつをくっつけて。で、イコール1。で、ここの部分をプラスに変えて、こっちをマイナスだと思って、ちょっと形を変えます。こうやって。で、そうすると、この状態にもいけるの。30×x 足す 17×y イコール1でしょ。30×4 足す 17×-7。x のとこが4で、y のとこが -7 になった。だから、解が4と -7 ですねっていう。こういう見つけ方をします。そう、これがね、まあ、ゆっくり、これはちゃんとした見つけ方。で、定期テストとかでも、ここが範囲だった場合、1問ぐらい出されます、これが。まあ、イメージね、俺の。
その時は見つけられなかったらこれを使って見つけてみてください。で、見つけちゃえばどうってことないんです。4のマイナスならは解であると。で、見つけてさっきやったように、またした 30×4、足す 17×-7 イコール1ですよね。ただ右辺が2にしなきゃいけないので、これ両辺全部2でかけます。これに揃えたいんでね。で、かけたらここをいじってください。31いっちゃダメですよ。で、17でこっちをいじります。-14って。で、こうなる。で、こうなったらあと全部同じです。これを1、これを2だと思って引き算して、いて。30(x-8)+17(y+14) イコール0と。で、30と17が互いに素。だから、ちょ、省略しててごめんね、ここ。だから、x-8 が 17k ですよと。で、ここはちょっと気をつけなきゃいけないんですけど、y+14、これが -30k になります。ここと一緒ですね。これ、真ん中がマイナスだったらプラスプラスでいいんです。ここ、7k と 4k って、打ち消し合うから足せばね。でも、消すために足し算になってる場合は、片方をマイナスにします。で、最初をプラスにして、後ろをマイナスすればいい。ここと同じです。最初をプラスっておくよ。後ろはマイナスになるから、計算したら。で、こうなる。だから、ちょっとごめんね、省略しちゃって。最後答えが、x イコール 17k+8、y イコール -30k-14。これ入るか ?k は、あ、ギリ入るね。で、こうなります。これで終了です。で、ここはほんとすごくね、有名な問題なので、この順番でぜひね、できるようにしてください。では、今回は、ちょっと長くなりましたけど、高校数学、数 A の一次不定方程式、1をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて、本当にありがとうございました。で、次回ね、さっきも言ったように、ちょっとこれのもう一回確認と違う問題ね、もう一本やりますんで、もしよかったら、そちらの方も見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。